504日目のアザラシ農園でございます。自分は手を加えてないんだけど、いろいろと植わっているそうです。こちらメイクインと書かれている、この辺の畝にね、どうやらジャガイモが植えられたらしいですね。秋ジャガが。なんでも残ってる畝がもうあんまりないというか、まあでもそろそろオクラは撤収でしょうね。ほらもうカッサカサになってる。オクラ撤収させて、この辺のピーマンも撤収させて、でここら辺に生えてるというか、この辺で買われている大根とか春菊とか植えるんでしょうね。この時期あまり虫も少ないし、草も生えないし、逆に夏よりもこの秋とか冬に差し掛かるぐらいの方が畑の管理としては楽な感じがしますね。レタスもでき始めそうですし、あっちはあれ木ブロッコリーかな、ネギと、多分あそこ木ブロッコリーかなとか、そんな感じですね。このめくれ上がっている暴走シート、誰も何もしていない、してくれ。はい、ということで、ちょっとね、ナスビの支柱を立てました。朝からくたびれた。はい、今週も頑張っていきましょう。ほなまた。